皆さん、ドラえもんというアニメ知っていますか？また、皆さんの国でもドラえもんというアニメ見たことありますか？シラの日本語ポッドキャスト。こんにちは。シラの日本語ポッドキャストへ来てくださりありがとうございます。シラです。このポッドキャストでは自然な日本語でゆっくりと日常的なことや日本の文化についてお話ししていきたいと思います。ぜひリラックスしながらゆっくりと最後まで聞いてくださったら嬉しいです。今日もよろしくお願いします。はい、ということで最初にも少しお話ししたのですが、今日はドラえもんについてお話ししたいと思います。このドラえもんはいろいろな国でいろいろなその国々の言葉で放送されているというふうに聞いたのですが、皆さんこのドラえもん見たことありますか？日本語で見たことがなくても皆さんの母国語や英語で見たことがある方ももしかしたらいるんじゃないかなと思うのですが、知っていますでしょうか？今日はドラえもんを見たことがある方は、そうだったの？と少し驚いてもらえるんじゃないかなというドラえもんについてお話ししていきたいと思います。まず、このアニメについて少し簡単に説明したいなと思うのですが、このドラえもんというアニメは、ドラえもんというロボットがのび太という人間を助けてあげる、手伝ってあげるようなアニメと言ったら正しいんじゃないかなと思うのですが、皆さん一度は見たことありますか？そして見たことがある皆さん、ドラえもんについて知っていますか？ドラえもんは猫型ロボットと言われているのですが、皆さん猫を想像してみてください。猫と言ったら耳がついているのが特徴的かなと思うのですが、皆さんどうですか？ドラえもんを想像したときに耳どこにありますか？これ実はドラえもんも最初は猫型ロボットといって作られたときはドラえもん耳が猫みたいについていたんですね。そうなんですけど、とある理由で耳がなくなってしまいました。そのとある理由を何かと説明しますと、ドラえもんが作られた一番最初の時ですね。その時にネズミになんと耳をかじられて食べられてしまったんですね。すごく痛いしかわいそうですよね。そしてここでもう一つ不思議なのが、ドラえもんは皆さん想像してもらうと青色のイメージがあると思うのですが、もともとは黄色だったんですね。じゃあなぜ青色になってしまったのかと言いますと、最初は黄色で耳も猫みたいについている状態で作られたドラえもんですが、耳をネズミにかじられて食べられてしまって、痛いし悲しいし怖くてたくさん泣いたんですね。それでたくさん泣いて涙の色で全身が青くなったというふうに言われています。日本ではこれ結構知っている方も多くて有名なお話なのですが、皆さん知っていますか？なので実際にドラえもんの妹ドラミちゃん
見たことある方が多いかなと思うのですが、ドラえもんが最初に作られたのはドラミちゃんと同じ形だったということがわかります。どうですか？私は大好きなアニメのこういう裏話みたいなのを聞くと、そうだったんだ、すごいと思って、すごくワクワクしたり楽しいのですが、皆さんも同じ気持ちになってくれていたら嬉しいです。そして次のお話なのですが、ドラえもんは実は3ミリ、ほんの少しだけ浮いていると言われています。すごいですよね。あんな普通に人みたいに歩いているのに、実は3ミリ、本当に少しだけ浮いているそうです。この理由をいろいろ調べてみたんですけど、理由はいろいろあって、はじめにこういった理由と言われていたものが後から変わったりもあるみたいなんですけど、実際はドラえもんは靴とか人みたいに靴履いていないと思うんですね。で、靴とかを履いていない、ずーっと裸足の状態で人の家に入ったり外を歩いたり、汚いと日本ではされているのですが、少し浮いていることによって外からお家の中に帰ってきても家の中が汚れないと言われています。なのでドラえもんは常に少し未来から来たロボットという設定なので、少し浮いてお家の中を汚したりしないっていうのも少し未来の感じかこれがというような気持ちに私は初めて知った時になったのですが、皆さんどうですか？ドラえもん実は3ミリだけ少し浮いています。そして次にドラえもんの身長と体重なのですが、身長が 129.3 センチで体重も 129.3 キロとまさかの数字が同じなんですね。本当はそれだけじゃなくて、頭の一周ぐるっと頭を測ってみると、それも 129.3 センチなんだそうです。なんで 129.3 センチなのかというと、ドラえもんを描いてる人、作者の方のお誕生日にちなんで、この 129.3 という数字が使われているそうです。はい、ということで豆知識はこのぐらいにして、皆さん一度は考えたことあるのではないかなと思うのですが、ドラえもんの不思議な秘密道具についてお話ししたいと思います。不思議な秘密道具、一度は欲しいなぁと思ったことはありませんか？私も何度も欲しいと思ったことがたくさんあります。例えば、どこでもドアというピンク色のドアがありますね。それを開けただけで自分が行きたい場所にすぐに行けるという魔法の秘密道具があるのですが、小さい頃はただ学校とか習い事に行くのが面倒で、ドアが開いてすぐに学校の教室だったらいいのになぁと思っていたのですが、大人になってからもっと欲しいなと思うようになって、今どこでもドアがあって、ドアを開けてすぐに違う世界に行けたら、海外旅行とっても楽しくいろんなところに行けるんじゃないかなと
考えてみたら本当に本当に欲しくなります。また、このポッドキャストでお伝えするのは少し良くないかなとも思ったのですが、翻訳こんにゃくといって、こんにゃくという食べ物を食べると、相手が話している言葉がわかるようになる秘密道具もあるんですね。なので、そのこんにゃくという食べ物を食べると、例えば、私は日本人ですが、スペインの人とスペイン語でお話ししているように言葉が通じるようになったり、オランダの人と話して、お互い言葉が通じない国の人同士でもお話ができるようになります。それは人とお話しすることだけじゃなくて、猫とか犬とか動物ともお話ができるようになるんですね。ペットを飼っている人たちは、この翻訳こんにゃくという秘密道具を使ってペットとお話ししてみたいという人がたくさんいるんじゃないかなと思います。そして秘密道具、みんな何が欲しいのかなと思って少しランキングを調べてみました。1位はやっぱり4次元ポケットといって、ドラえもんがお腹につけているポケットが1位でした。でも正直これがあったら秘密道具全部持っているようなものなので、なんだかそれずるいなと思ったのですがまあみんな考えることは同じですよね。ポケットが1枚あったら、自分のお腹にペンと貼り付けたら、それだけで秘密道具すべて全部もらったことになるので、確かにいいなって私も思いました。そして2位はどこでもドアでした。先ほど私がお伝えしたように、やっぱり海外旅行に行ったりだとか、遠いところに行くときにももちろん使えますが、毎日の通勤、お仕事に行くまでの時間とか距離を考えたりだとか、学校に行くときにも使えるので、とってもやっぱりみんな欲しいなと思うみたいです。そして3位はもしもボックスというものでした。皆さんこれ聞いたことありますか？もしもボックスというのは、もしも〇〇な世界になったらというと、本当に自分が望む世界になるボックスのことを言います。もしもボックスというのは、公衆電話というものを皆さん聞いたことがありますか？いろいろな世界にも日本だけではなくてこれはあると思うのですが、小さいボックスの中に入ると電話が一つ置いてあって、お金を入れると電話を使うことができます。今はスマートフォン、携帯電話があるのでなかなか使う機会は少なくなったかなと思うのですが、昔は携帯電話を持っていなかった時代はこの公衆電話よく使われていました。そしてそのボックスの中で誰かに電話をかけるように受話器を取って耳に当てて、もしも〇〇な世界になったらとお話しするだけで、自分が望む世界になるんですね。なので例えば私はどんなことをお願いするかなと思った時に電話を取って、もしもお家がお菓子で作られていたら、こんな風にお話ししたらすべてのお家がお菓子で作られた世界に変わってしまいます。すっごく夢のお話、ファンタジーのお話みたいになるかなと思うのですが、
こんな世界が本当にあったら、毎日お菓子たくさん食べれるので素敵だなと私は思います。ということで、みんなが欲しいと思っている秘密道具も3つ紹介させていただきました。はい。ということで、今日はドラえもんについてお話ししてみました。いかがだったでしょうか？私は韓国に今住んでいるのですが、韓国でいろいろな国の人と出会ってお話しするまでは、このドラえもんというアニメが海外のいろんなところで放送されていたり、世界中の人が知っているアニメだということを知らなかったんですね。日本でしかないアニメだと思っていたのですが、こういう風に日本のアニメをいろいろな国の方が知ってくださっているのが本当になんだか嬉しくて、ポッドキャストでお話ししてみたいなというふうに考えて今日はお話ししてみました。皆さんが少しでも楽しんでくださっていたら嬉しいです。このポッドキャストではこれからも自然な日本語で日常的なことや日本の文化についてお話ししていきたいと思いますので、ぜひぜひチャンネル登録をして次回以降も聞いてくださると嬉しいです。最後まで聞いてくださった方、本当にお疲れ様でした。ではまた次回のポッドキャストでお会いしましょう。ありがとうございました。シロでした。